佐々木麟太郎の高校最終打席わらわら。つないだ、つないだ。マジで回るんかよ。ドラマやん。8回裏、悔いが残る見逃し三振に倒れて3アウト。9回裏、全員でつないでもう1打席回ってくる。麟太郎来たー。熱すぎる展開来た。何このドラマ。盛り上がり方えっぐい。さあ最後の佐々木だ。ものすごい雰囲気の甲子園。セカンドゴロ攻守、ヘッスラ及ばずゲームセット。あっすわらわら。ドスドスやった。セカンドま。これはしゃあないな、惜しかった。いい幕切れやね。いい終わり方だ。くさ、最後に盛り上げたな。佐々木麟太郎ヘッスラ届かず、一番絵になる負け方やな。でも確信したわ、佐々木はプロでも人気者になるよ。まあそうだね、スター性は抜群だわ。最後に回ってくるのがええな。まあドラ1は揺るぎないわ。絵になる選手だよほんと、お疲れ様。